はい。というわけでね、すごいな。本日の宿、チェックインしました。ですね、博多、福岡にね、来たんですけれども、博多がね、いい宿がなくてですね、ちょっと行って、繁華街ですね。中須川端という、繁華街のところにね、今、宿を取ってます。今日のお宿はね、デュークスホテル中洲ということで、なんかね、すごいちょっと外れの方にあるんで、ひっそりと立ってる、なんかちょっと洋館風の建物って感じで、内装もね、結構アンティーク系ですね。ここはね、特にね、特筆するべきことはないかなって、内装がちょっと面白かったんで、ちょっと選んでみましたというところですね。はい。至って普通の、内装がね、特徴的なこと以外は、至って普通の、ね、ホテルかなという感じですね。でね、久しぶりにね、博多上陸なんです。福岡上陸なんですよね。本当に久しぶりですね。何年ぶりっていうぐらいの久しぶりなんですけど、一応ですね、ちょっとせっかくなんでね、もう時間がね、今9時ぐらいなんでね、結構遅いは遅いんですけど、なんか、福岡の人みんなね、月曜日から結構飲み屋すごい混んでるみたいで、お酒好きなのかな、なんかそんな感じっぽいんで、ちょっとね、私もね、飲み行っちゃおうかななんて、すら思ったりしています。せっかくなんでね、もつ鍋でも食べて、ね、締めにラーメン食って終わるっていうね、ことで、行ってみたいかなと思います。こんな感じでね、ホテルはね、今回はね、ちょっと特にね、すごいお得になりましたとかいうのはないんですけど、とりあえずね、繁華街近いんで、ブラッド街に、飛び出してみたいかなと思います。コロッケ1です。それって理屈だなと思うんですよ。そういうふうに言われるとみんな幸せか。学問がすごい。すごい人はすごいかもしれない。少ない人がいる。すごいやつがたくさんいると国が変わる。特にうどん屋さんでごぼ天っていうのがそう長年のね、昔とるとですね。なんでタッパーに入れて持ちてた。それ見たらすごい。俺よりも博多だしね。九州。そうだよ。
はい、部屋に戻ってきました。一次会でね、居酒屋入って二次会、一人でですけどね、二次会ラーメン食べて、ちょっとね、まだね、少し飲み足りないかなっていう感じなんで、部屋でね、ちょっと飲んで、ゆっくりしたいと思います。はい、セブンイレブンでね、ちょっと仕入れてきました。はい、とりあえずね、ちょっとね、先にさーっとシャワーだけ浴びて、さっぱりしてから、3次会始めたいと思います。